ます。おはようございます。おう、なんだおい。おはようございます。あ、すいません。おはようございます。おい。休みですか今日。いや休みだって。来るんか今日も。いや前。なんか社長とカフェで撮ったじゃないですか。うんうん。時なんか休日何してるんだみたいな話になって。ああ、じゃあ言っとったな。なんかゲーセン行くみたいな。ね。なんていうか。もうついていこうかなと思って。もう。マジか。いいですか。うん、まあいいや、しょうがない。いつもどこ行くの。いつもよ。いつもあれだ。いつもどこ行くの。社長なんだろうな。社長来てます。マジどうなる。おゆうこれ、ほんとかいこれもう、旅行持ってきたこれ、ちょっと初だろ本物系あれなんか社長つれてビビったお前、社長つれて休みまで社長と一緒におらなかんのか、俺これ、似合ってますこれ、社長なんか、ビートたけしみたいそうですねなんか、結構コメントもありましたね、似てるってそうだよな、はい、似とるねヘルメットかぶって、まずはあれだ。俺喫茶店行くんだよ。あ、そうなんですか？休みの日。絶対行くんですか？もう絶対行くんですか？モーニングだってモーニング。お前社長来とるって言うとビビった。今頃寝てますね。多分寝とるだろう。日曜なんで、はい。なんか社長まで来たら本当に。モーニングどこ行くんですか？いつも。俺コメで行くんだよ。コメで行くんだよ。ゲーセン何しに行くんでしたっけ？ゲーセン？いつもはい。俺ゲーセンはゲームしかやんねえよ。なんかドラクエのやつでしたっけ？あ、そうそれしかやんねえ。ドラクエそんな好きなんですか？ドラクエは好きだよ。何が一番好きなんですか？シリーズ？はい。シリーズか。僕も結構ドラクエ好きで。あれ？でもリメイク版ばっかじゃない？いや僕はもうちゃんと買ってやりました。あのスーパーファミコンとか。嘘だ。あ、マジですマジです。マジで言ってる？はい。リメイクもやって。オリジナルもやってみたいな感じですね。マジでやってる。はい。さすがにファミコンのやつやってないですけど、1234は。ああ、ファミコンはないか。スーファミ買って5と6はやって、あとプレステも買って7やりましたね。何が一番良かった？俺5だな、5かな。ああ、5ですか。でもちゃんといっぱい仲間にしてみたいな感じですか、モンスター。リメイク版だと増えたか。増えますね、はい。あっちもいいな。うん、3も良かったけど。3おもろいですね。曲がいいですね、3は。うん、曲がいい。曲めちゃくちゃ好きなんですよ。クロスブレードですよね。クロスブレード、ここにはねえんだよ。あ、そうなんだ。クロスブレードあるなんだけど、ないとこが多い。結構大きいとこしかない。あ、そうなんですか。うん、大きいとこしかない。ちなみに何のイオンですか？これは違うぞ。ここはコンビニだけど。さて、ちょっとどこに。いや、やっぱ多いですね、日曜日は。日曜日多いんだね。ありがとうございます。いらっしゃいましたよいしょっと。大吉さん、何頼んだんすか？え？何頼んだんすか？うん、定番だって、定番。なんすか？定番だって、ここ来たの。お楽しみっすか？わかりました。嬉しかった、あの前。マジっすか？そんなあるんすか？あ、甘党なんですか？あ、甘党だよ。苦いのが苦手とかじゃなくて。苦いのダメ。もう本当に嫌いなんですか？ダメ。飲み物がダメって。飲むんだビールとかコーヒーとか、はい、あと緑茶とか、あ、そう、ウーロン茶とか、あの辺。そうなんですか。うん、だからコーヒーがええんでしょ。すいません、僕この前マックのコーヒーやべえ、飲みなやつ。ブラックは絶対無理。リトーもダメ。リトーも飲めん。何ですか？リトーも飲めん。カフェオレとかはギリってことですか？カフェオレがギリギリで、極甘のカフェオレだったら飲める。極甘だったらこういうのに行って、こういうの好きなんですか？こういうの好き。甘すぎません？でも甘すぎるがいいですか？怖くないですか、糖尿みたいな。ん？
なんか甘いの取りすぎで糖尿病怖くないですか。あ、糖尿病か。毎日取ってねえよ。あ、毎日さすがにそうですか。だから言うんだって、いつも。何ですか。甘いやつ頼むとき、はい、ゼロカロリーにしてくれって。あ、そうなんですか、うん、じゃあできませんって。そうっすよね。できませんって言われる。あ、でもほぼ社長じゃないですか。そういう時はいいんだけど。お待たせいたしました、シーモニューでございます。クリームソーダでございます。ご注文のシネージョーでございます。ありがとうございます。ヌードじゃ定番なんですか。定番なんです。これさ、このラインがいいんだよ。この靴のラインが。マジですか。これいいだろ、靴ね。長靴かなんかね。味とかじゃなく。うん、じゃあ味とかね。これ靴でくるだろ。なんで靴なんですかね、これ。いや、込みただけこれだろ。そうっすよね。うん、他のとこは普通の買ってくるだろ。うん。これこの靴。あ、あれでしたっけ。崩さないんでしたっけ。あ、最初これは最初から取る。どうやって食べるんですか。僕最初頭から取るしかない。甘いですか。甘い。生クリームとかが好きでよ。ああ、そうなんですか。僕あれなんですよ、練乳チューチューするんですよ。ああ、しますね。甘とあるあるですね。でも先に全部アイスから食べてって感じですか。いや、途中までね。これだと負けねんだよ。あ、そういうことですか。これすごいですね。ジャムにオブラスか、うまいですか。うまいって言うか。その辺から混ぜます。で、溶けてきたら潰すんだね、はい、なかなか通な食べ方です、ね、うまいな。すごいですね、朝から朝からこれだって。何頼まなかったの。僕、朝食ってきました。食ってきたんか。はい。僕もなんか今日めちゃくちゃ早く起きちゃって、あ、なんか企画に追われる夢見て。企画？ YouTube の企画がないって夢見て。もうなんかそんなに焦っとるんかい。みんなでやべえやべえっていう夢を見て、社長とかみっちーくんとかで。なんかアプリとかやってないですか、ドラクエの。やっとるやっとる、5と8と3入ってる。アプリで撮ったんですか。アプリで撮ったんですか。ほんと好きなんですね、ドラクエ、うん、ちなみに誰派っすか。ん、 花嫁は誰派ですか、ファイブの。あ、スーパーミ時代はビアンカだ。おお、デボラって出たの。出ました、出ました。あれも一回やった。あ、そうなんだ。一番いいのはフローラかな。あ、フローラ派なんすか。もともとビアンカだったけど、はい、フローラがいい。あ、マジっすか。もう何回やってもビアンカ選んじゃいます。ほんとに。はい、これもう、混ぜないですか。ん、まあ、そうそう、混ぜる。あ、あ、氷が邪魔で崩れけん。氷が、氷やばいっす、ね、氷やべえ、氷。なんでこんな氷いっぱい入れたんだ。あ、でも美味しそうですね、上の方が。おだろう、緑くらい。これがいいんだって。俺が取りません。これがいいんですか。みんなバカにするけどよ、これ、はい、ダフンと。これバカにしてくれるんですか。バカにするで。手にまで笑ったことあるよ。マジで。まあそうですね、普通4人で行って、はい、3人もアイスコーヒーなんだ。で最後に俺がクリームソーダだけど。まあコーヒーですもんね。大人の男性がコメダに来るっていう、もうそのイメージはもうコーヒーですもんね。コーヒーだな。これがいいだろうね。有松のイオンまで毎回わざわざ来てるんですよね。しかもこの辺ねえんだよな。ここが一番近い。あ、そうなんですか。家からだと。いつものって言ったらもうなんか頼めそうっすね、じゃあ。あ、いつものって言うよ。ちゃんと覚えとけやねって。さあ、ちょっと、どこ行くの。今日はあったけり日向ぼっこだ。ドラクエのやつどこにあるんですか。んドラクエのその、大高にあるんだけど、イオン。はい。YouTube に混んでるよ。ああ。子供がやってる場合が多い。もしかしてその駐車券の大高ですかね。あ、これそう、大高。大高のイオンのゲーセンも僕行き過ぎて店員さんと友達になったんですよ。UFO キャッチャー。ああ、UFO キャッチャーか。俺 UFO キャッチャー取れんでな。
ああ、そうなんですか。僕めマジでめちゃくちゃやるんですよ。うまいだろ。社長なんか案外好きそうですもんね、グレタン。うん、頭似てますもん。似て盗もうとしたの。盗もうとしました。ここちょうだいって。なんか LINE のスタンプとか持ってたりするんですか。いや、持ってない。あそこまでは。そこまで。可愛いから好きなんですか。だろう。俺卵あんま好きじゃねえんだけど。今どこ向かってるんですか。あ、ヒルズオークだ。ここは多いんですか、そのクロスブレードが。1個しかねえ。あ、これ1個しかないですか。カード持ってるんですか。持ってる持ってる。ちゃんと財布の中に。財布の中に入れとるでいいちゃんと。さすがっすね。おお、行こうか。それで行くんですか。あ、これだって行くの。コロナ対策で行こうか。尺捕まりますよ。めっちゃ見てます。今のカップル。今のカップル5度見ぐらいしてました。今のカップル5度見ぐらいしてましたよ。まずいかい。まずいです。まずいです。まずいかな。まずいですね。なんで持ってるんですかそれ。これいつも持ってる。いつ来てもいいように。いつも来てもいい。スーパーアンバランスでしたけどね。ビトンのビトンの服にゼブラ柄のマスクに。今日はさすらいチャンネル。面白いかつまらんかちょっとわからんけど、どうぞ。グレタもありますかね。グレタもねえぞ。やるんですか。俺これしかやるべきね。そうっすね。これしかない。写真だけやってます。ケイン買ってない。ケイン出ないっすか。出ねえ。すげえ。やばくないですか。あ、え？死亡した。死亡した。死んだ。よしよし。この後またどっか行く予定あるんですか。お、次のゲーセン行く。次のゲーセン行く。マジですか。僕じゃあどうしようかな。どうすんだ。僕はじゃあちょっと今日はこの辺で終わるか。はい。すごいですね。毎回休みの日はもうあそこのゲーセン。あ、そっか。最後あれでしたね。僕がトイレ行ってる間に大人の遊び方しましたね。あれ何なんですか。遊ばなくても遊ばなくても買える。カードだけ買う。カードだけ買うんですか。ゲーセン行かない日は。ゲーセン行かない日はもう満喫とかですか。ああ、満喫か。満喫は最近行っとらんな。映画とか見に行ったりしないんですか。映画行くわけねえが、一番やべえだろ、映画。なんでですか。なんですか。一番感染するだろ、あれ。コロナがないとして。ないとしてもあまり行かない。ああ、そうなんですか。どうせ映画館で見ても出るでしょ。まあ、そうですね。ああ、そういうことですか。映画って行くやついない。社長とか。社長どうですか。社長と映画かよ。いや、そう。もう朝が憂鬱だって。だってあの社長だぜ。いや、僕はそんな社長と今から会ってきます。今から。はい、撮影入ってるんで。まあどうだろうな、これ面白いか分からんけどな。そう、まあでも気になるんですかね、人の姿勢。人の姿勢が好きになるか。気にならんだろう。僕は気にならない派ですけど。俺は気にならん。でも確かにベテラン塗装職人の休日はちょっと気になりますけどね。何しようかって。はい。大体分かるだろ。ベテランレジェンド塗装職人ですからね。寺木さん。もうあれか、もう おっさんか俺。今日はこれで終わろうか。はい、また行くっすもんね、ゲーセン。またちょっとどこプラプラして。わかりました。ありがとうございます。まあ面白かったら。グッドボタン押しちゃって。はい、お願いします。じゃあまた行こう。はい、お願いします。ありがとうございます。バイバイ。